はい、どうも、おちです。今回も、テイルズ・オブ・シンフォニア・ラタスクの騎士の実況プレイやっていきたいと思います。始める。前回は、結構長めに収録を行いまして、プレセアっていう女の子かな、と合流して、で、なんか、なんだっけ、ドワーフの家に、着いたところまで話が進みましたね。はい、じゃあやっていきましょうか。アルテスタだっけ？そう、アルテスタさんっていうドワーフの人じゃないな、ドワーフの方だな、がいるってことなので、その人ととりあえず話をしようっていう いう感じでございます。それでは早速やっていきましょう。はい、こんにちは。ありゃ？いる？いらっしゃらない？ご飯は作ってあるっぽいけど、あれ？どこ？あ、あそこにいたな。おじいちゃん。いや、おじいちゃん。誰じゃ？オゼットのプレセアです。ですよ。なんじゃ後ろの連中は。僕はエミルと言います。マルタです。センチュリオン・テネブラエと申します。お見知りおきを。皆さん、リーガルさんたちのお知り合いです。そうか。しかし、なぜここへ。アルタミラがヴァンガードに占拠されました。何？リーガルさんが奴らに捕まってます。シーナはアルタミラに残って一人で助けようと。私はこの二人を安全なところまで連れていくように言われました。それでわしのところへ。はい、最終的にはミズホまで連れて行こうと思っています。でも今はヴァンガードの警戒が厳しいと思うので。昨日済むまでここにとどまるといい。ありがとうございます。外が騒がしいな。まさかヴァンガードでは。行ってみます。さて、なんだか物音がしたということでね。ちょっとこっち気になるから行ってみようぜ。こっちはベッドっぽいな。はい、じゃあ外出てみましょう。はい、こんにちは。さっきのアイアンメイデンです。よし、この家を家探ししろ。マーグナ、どうして。あいつはマーテル教会の人間じゃ。どうやらマーテル騎士団を演じていただけのようですね。ルインの件もパルマコスタ同様、奴らの自作自演なのでしょう。マルタはマーグナーがヴァンガードだってことは知らなかった。プレセア、このままではアルテスタさんに迷惑がかかります。そうだよね。僕も行く。久しぶりだな、マーグナ。最初のルインの一件以来じゃないか。ホークといい、マーグナといい、なんだか懐かしいキャラクターがいっぱい出てきてるな。まあ俺が単純にね、収録全然しなかったせいでそう思えるのかも、得るだけかもしれないけど、マーグナに関してはあれですからね。中学っていうか、高校受験の頃以来だもんな。よいしょ。いつだっけ？ 2011 年か。あれから出てないね、彼はね。マルタ様。とうとう観念しましたか。さあ、我々とブルート様のもとへ戻りましょう。
そうはいきません。シーナさんとの約束は果たします。お前のような子供に何ができるというのです。見しゃばったことを後悔しなさい。さっさと死になさい。はい、やっていきましょう。ほらほら、取り巻く倒すか。痛っ、やっべ、マーグナが一緒についてきちゃった。ちょっと待って、マーグナ俺しかないやつねえじゃん。ちょっと待てよ。とりあえず俺を狙ってんなら俺を誘導するか。こうやってちょっとみんな頑張って、みんな頑張って。よっぞ、おお、よくせん。ほらほら来いよマーグナ。俺の陽動に付き合ってくれてありがとうよ。へっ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 へ。痛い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 っすよ。いっけ、おお、さよならだ。いった。あれ、あいつひるまないな。いいぞいいぞ。お、ひるまねえ、強いぞこいつ。よし、オッケー、倒した、一体倒した。あざっす。よいしょ。いやー、まさかねえ、マーグナーと取り巻き2人が俺を最初狙ってくるのは思わなかった。よいしょ、いって、なんだこいつ、なんだこいつ。よいしょ、さらばだ。よいしょ、よいしょ、よいしょ。さあどうよ、君も倒れるかい。これも倒れたろ、死んだな。いや死んではいないけど倒したな。よいしょ、あーダメだ。よっと、危ねえ。待って、俺の体力がちょっとやばいからちょっともらおうか。よいしょ、よいしょ、はっはっは。甘っちょろいぞ。オーケー。あれ？ん？なんかあれ、マグナ頭違くね？アフロ？あれアフロだったっけマグナ？マグナお前頭そんなだったっけ？ちょっと待って、俺覚えてないけどお前そんな頭だったっけ？じゃあライフボトルを彼女に使いましょう。来いよ来いよ、ザーコザーコ、いやー、いった、だって危ない危ない。よっと、ちょっと待って、アイテムやばいからさすがにこれを使わざるを得ない。よいしょ、くっそ、足遅いな、ちょっと痛い。あれ本当にこいつこんな頭だったっけ。よし、ナイス。くそ、足が遅いのはつらい、足が遅いのはつらいって、足が遅いのはつらいって、本当に。ちょっと待って、この足が遅いの治らないの？え、なんか治ってほしいんだけど治らないのこれ。これ使わざるを得ないの？あ、これ使わざるを得ないんだ。ごめんよ。とりあえず次の拠点行ったらこっち来い。よし、オッケー。この間にこの間にほら来い来い来いよ、ほら来いよ、ほら来いよ。ほら周りの人間がみんな回復してるといいのか、マグナ。いいのかマグナ。周りのみんなが回復してくれ、いいのかい。ほらマグナさんいいんですか。ほらマグナさんいいんですか。何これ、ナメプ。いった、マジかよ、寝ちゃったよ。よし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 、いいぞいいぞ。よし、今な、畳みかけろ。よいしょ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 。
危ない危ない。おう、った痛い痛い痛い、あーやべ、倒れた。アイテムで、アイテムで、あ、ライフボトルこれしかねえや。しないな、もうこれ以上しないな。よいしょ、終わりだ。これ以上はもうしないぞ俺。誰に今標的が、俺か。もう一回回復頼むよ。よし、回復は良さそうだな。よし、今だ。よいしょよいしょ、すまんね、術技を使わないとダメなんだ。いった、あぶね、やばいよ。よいしょ、マジ先行だ、きた。よしよし、入った入った。ちょっと長かったね、これをずっと待っていたのさ。それにしてもマーグナってこんな髪型だったっけかな。なんかもうちょっと違う髪型だった気がするけどな。しかしやはりあれだな、レベルがちょっと足りないな。あーっと倒せない、あーっと倒せない。いった、これはちょっと危ない、ちょっと危ない、ちょっと危ない。ほらほら来いよ。はい、どうも。よいしょよいしょよいしょ、あー危ない危ない。レベルがアップで、ゴールドが29,700。いやー、ちょっとアイテム使いすぎたな。エミルがキャンセラーのスキルを覚えました。キャンセラーって何？虹の写本、ストーンチェック、まあその他もろもろということで。いやー、つらかった。意外と強いね、マーグナ。アルタミラを制圧して、ヴァンガードは何をしようとしているんだ。知ったところでお前たちに何ができると。いいから答えろ。ブルート様はアルタミラからシルバラント王朝の復活を宣言するおつもりです。そんなことしたってすぐにテセアラの王立軍に制圧されるに決まってる。いえ、アルタミラに限っては難しいと思います。あの町はレザレノカンパニーの本社がある町です。資産も食料も十分すぎるほどあります。その通りですよ。それに今世界各地で我らの仲間が放棄しています。王立軍はその対応で手一杯のはず。あとはラタトスクコアを手に入れて魔導法の力でテセアラ人どもに天罰を。そんなことして何になるんだ。そうしなければ文明の遅れたシルバラント人はテセアラ人に負ける。ハーフエルフのように虐げられるのです。ヴァンガード、厄介な連中じゃの。エミルさん、マルタさん、急いでミズホに向かいましょう。あそこなら安全です。そうじゃな。お前さんたちがラタトスクコアとやらを持っているのなら、今は逃げることが第一だ。はい。けどリーガルさんは。それは私たちが、以前旅した仲間が何とかします。仲間、アルテスタさんも逃げてください。ここは危険です。わしのことなら心配するな。それよりあのマーグナーという男まだ息がある。
わしが捕らえて見張っておこう。それよりお前さんたちは急いで瑞穂へ向かえ。はい。